金がない。一昨日の仕事のギャラは？まだもらってねえよ。今日あたりモリソンが届けに来るはずだ。じゃあそれもらえたらどっか連れてってくれる？無理だな。なんでよ。今回のギャラは行き先が決まってるんだな。また借金返済？いつになったら借金がなくなるの？一生なくならねえかもな。そんなんでよく生きていけるわね。ま、なんとかなるもんさ。よう相棒、調子はどうだ？挨拶は抜きだ。さっさとギャラを出しな。そうせかすなよ。まあ気持ちはわかるけどな。ここ最近じゃ一番の大仕事だったからな。よし。約束通り、俺の取り分が3、お前が7だ。どうした探偵？いらねえのか？いらねえなら俺がもらっちまうぞ。森さん、今日何日だか覚えてるか？ああ、もうそんな時期だったか。悪いな。つい浮かれて忘れてたぜ。そういうことだ。金はそっくりあいつのところさ。なるほどな。取り分は持っていけよ。それから悪いがあいつのところにこの金を届けてくれ。自分で行きゃいいだろう。どうせ車なんだろう。俺はちょっとぶらついてから行く。頼んだぜ。あ、ダンテどこ行くのよ。もうまったく面倒なことはみんな人任せにしやがるんだから。モリソン、あいつって誰？私てっきりレディのことだと思ってた。え？ああ、ダンテが言ってたやつのことか。そうさな、ダンテの古い知り合いってとこだな。古い知り合い？うん。あら、ダンテいないの？おう、レディか。ダンテなら今しがた出てっちまったよ。すれ違わなかったか？もう、会わなかったけど。まあ、私としてはあいつがいなくてもお金さえ取り立てられればいいのよ。今回結構大仕事だったって聞いたわよ。はい、レディ、こいつはダメだぜ。もう先約ありでな。先約？レディ以外にも借金してんだって。しょうがないやつね。私に真っ先に返さないとは。いい度胸してるわ。こらえてやってくれ。ダンテの古い知り合いでな。古いね。私だって付き合いだけで言えば結構なものなのよ。確かにな。だがそいつはもっと古いのさ。なんて人？私が知らない人？どうだったかな。エンツォって男だが知ってるか？いや、多分知らないわね。そうか。まあそういうことなんだ。今回は勘弁してやってくれ。ダンテってそんな古い知り合いからも借金してるの？そう呆れるなよ、パーティー。こいつにはな、ちょっとした事情があるんだ。事情？うん、あいつらしくねえ話ではあるがな。あら、面白そうね。聞かせてよ、その話。私も聞きたい。ダンテって友達とかいなさそうなんだもん。そうだな。まあ別に口止めされてるわけじゃねえし、構わねえか。レディ、お前さん一時期この町を離れてたろ？ええ。その頃、この事務所が少しばかり違う名前だった頃だ。チビのエンツォって情報屋がいたのさ。いつまで寝てんだよ。お日様が沈んじまうぜ。そろそろ働くって気にならねえか。うるせえな。今日は気が乗らねえ。パスだ。パスじゃねえよ、パスじゃ。お前夢がねえのか。もっと稼いでよ。大金持ちになってよ。うまいもん食ってよ。ピザとストロベリーサンデーがありゃ別に困らねえよ。相変わらずお子様だな、お前の舌は。トリッシュ、なんか言ってやれよ。
私も別にそれほど欲はないけど、でもまあエンツォの言うことにも少しは賛同するわ。ピザとストロベリーサンデーばかり食べすぎるのはどうかと思うし。うるせえな、食い物の好みにまでケチをつけるなよ。おいおい、食い物は大事だぜ。うまい食い物とうまい酒、豊かな人生には必要だろう。そういうもんがさ。まあとにかくうるさい男だった。ダンテに仕事をやらせて自分がうまい目を見ようとするんだが、ご存知の通りダンテはあんなやつだからな、なかなかうまくいかねえわけだ。なるほど、その頃にあの女が出入りしてたわけね。どうりで私が知らなかったはずだわ。あの女？トリシのことか？会ったことあったかな？こないだちょっとね。この写真の彼女のこと？まあ当たらずとも遠からずってやつかな。とにかくあの頃は賑やかだったってことさ。今も負けちゃいないがね。ダンテ、いいか、お前のために仕事を持ってきてやったんだよ。おいしい仕事さ。ちょろっと遺跡の中を調べるだけでたんまり銭がもらえる。持ちやるだろ。遺跡ね。そう、お前好きだろ、妙なオカルトめいた仕事。いっつもそんな仕事ならただみたいな金でも引き受けるもんな。その遺跡はなんだ、悪魔とかそういうのが出てくるのか？そりゃ知らねえよ。っていうか悪魔なんかいねえから出てこねえよ。頼むぜお前な、引き受けてくれよ。最近モリソンのおっさんの仕事ばっかり引き受けてるじゃねえか。たまには俺にもいい目見させてくれよ。いいんじゃない、引き受けてあげれば。いい目を見させてあげられるかはともかく、あなた最近ちょっと怠けすぎだわ。やっぱできてるな、トリッシュは。なんでもいい女見つけたもんだ。おだてても何も出ないわよ。トリッシュ、カードを出してくれ。勝負で決めるってこと？やめといたら？あなた賭け事はからっきしなんだから。カード。わかったわ。単純なルールでやろうぜ。一枚ずつカードを引いて、大きい数字の方が勝ちだ。ああ、エースは？1扱いだ。一番小さい。はいよ。トリッシュ、よくシャッフルしてくれよ。してもしなくても、結果は同じのような気がするけどね。よっしゃ、俺から引くぜ。どうだ？み？悪いな、エンツォ。勝負は勝負だ。ま、引くまでもねえんだが。どうした？見せろよ、カード。エンツォ、俺はさっきなんて言った？あ？エースは一番強いんだったよな。ああ、そうそう、一番強い。って、なんだそりゃ。そのエンツォって男、あいつの知り合いのくせに悪魔の存在を信じてないの？頭の固い男でな。俺の記憶じゃ何度か悪魔絡みの事件にも出くわしてるんだが、これが一向に信じようとしなかったんだよ。まあしかし、そういうとこが憎めないっていうのかな。それで、その遺跡で何かあったの？そうだな、そもそものきっかけはあの遺跡だったってことになるな。エースを一番強いルールにしとけばよかったのに。うせ。いやー、優しいな、ダンテは。わざわざ唯一負けるカード引いてくれるんだから。ちっ、あ、見えてきた。あれだよ、建築現場があるだろ。あんなとこに遺跡があったのか。ホテルを掘ったてるつもりで掘った穴から遺跡が出てきちまってよ。ま、いろいろ面倒なんで取り壊すんだが、一応危険じゃねえか確認してくれって話なのさ。ふん。入り口は？あっちだ。しかしどこの誰がこんなもん作ったんだろうな。こんなダダピロとは思わなかったぜ。そうだな、ダンテ。
分かってる。匂いがするな、奴らの。多分かなり古い時代の遺跡だと思うわ。何かの儀式のために作られたものかも。たまにはあいつもまともな仕事持ってくるってことか。おい、何やってんだよ、早く来いよ。どうせ何もありゃしねえんだから。うっせえな。別にビビってるわけじゃねえよ、お前じゃあるまいし。ね、別に俺だってビビってねえよ。じゃあお前一人で引き受ければよかったじゃねえか。どうせ何もねえんなら一人の方が儲けがでかいぜ。それはお前、俺は情報屋だからな。仕事に困ってるやつに仕事の情報をやって金取るのが本業だし、だいたいお前にだっていろいろなあ、うまい目を見せてやりたいっていう親心っつうか友情っつうかよ、そういうのじゃねえかよ。じゃあなんでついてきてんだよ。お前がちゃんと仕事するか心配だから監督してんだろ。あ、着いたぜ。どうもここが一番奥らしいな。ここ適当に見て回って報告すればバッチリ報酬がいただけるってわけだ。あっちの方にも部屋があるな。あっちは俺が見てくるから、お前らこの部屋を頼むぜ。おい、何なんだ、まったく。いいんじゃない、エンツォがいると邪魔といえば邪魔だわ。ま、そうだな。どうやらこの部屋が大当たりらしいしな。エンツォのバカも襲われてねえとは限らねえ。トリッシュ、5分で片付けるぞ。2分よ。十分だ。大方どこぞの悪魔信奉者が作ったんだろう。発掘された時代が悪かったな。なんだよ、なんで銃なんかぶっ放してんだよお前ら。何、ちょっとむしゃくしゃしたもんでうさばらしにな。そっちは何もなかったのか。え、おうおう、何もなかったぜ。何も。よし、それならこれで仕事は終わりだ。あとは俺がクライアントから金を踏んだくってくるからよ。帰ろうぜ。おい、エンゾ。なんだよ。その懐に隠してるのは何だ。何も隠してねえよ。何言ってんだよ、やだな、ダンテちゃん。出せよ。でねえとお前の仕事はもう受けねえ。いや、何か金になりそうだったからさ。あ、なんだこれ。銃みたいだけど。まさか、大昔の遺跡だぜ。銃なんかあるわけねえだろ。多分何かの儀式の道具とかそんなもんなのさ。いいだろ別に。物好きが高い金出して買うかもしれねえからいただこうかと思っただけさ。やれやれ、わざわざ俺たちについてきた理由はそれか。分け前はちゃんと出すけれせ。好きにしろ。呆れた。まあそれで遺跡の事件は終わりだ。それだけ？それがどうして借金になるの？いや、もちろんこれで終わりじゃないけどさ。でもあんまり長話になっちまうとなんだろう。続きは車の中で話すとしようか。あら、どこかに行くの？そのエンツォのところさ、この金を届けにな。なんか予定でもあんのか、レディ？別にないわ。じゃあ付き合わねえか。賑やかな方があいつも喜ぶだろう。いいわ、話の続きも気になるしね。どうせならその人が遊園地とかに住んでてくれたらいいのに。残念だがあんまり愉快な場所じゃないな。それどういう意味？何？行きゃわかるさ。どうした？帰ってからずっと渋い顔してるな。エンツのやり方が気に食わなかったのか？まさか。
私もそこまで心狭くないわ。ただちょっと気になっててね。気になる？何が？あの銃よ。エンツォが遺跡から持ち出したやつか？ええ、どこかで見たような気がして。どこかって、お前が見たことがあるとしたら人間のものじゃないだろうが。ダンテ、マキャベリって聞いたことある？そんな知り合いはいねえな。魔界で名を馳せた銃職人よ。あなたのお父さんのスパーダが魔界随一の剣豪だとしたら、マキャベリは魔界随一の銃の名手でもあったわ。ほう、そんな奴がいたのか。会ってみたいもんだな。それは無理。マキャベリはもう死んでしまってるもの。ただ彼の作った銃はマキャベリの魔銃と呼ばれて、魔界でも銃を扱えるような悪魔には重宝されてたわ。魔銃ね。あなたもいくつか知ってるはずよ。倉庫に眠ってるでしょ。ああ、あれがそうなのか。ええ、魔界にいた頃マキャベリの銃のレゾネを見たことがあるから。レゾネ？カタログって言った方がいいかしら。つまりそいつにマキャベリってやつが作った銃があれこれ載ってるってわけか。そういうこと。便利な本があるもんだな。こっちにはないのか？どこかの物好きなら持ってるかもね。でもそれはどうでもいいの。問題はエンツの持ち出したものがマキャベリの魔獣かもしれないってこと。ふん。うろ覚えだから自信はないんだけどね。別にいいじゃねえか。それならそれで、物好きに高く売れれば俺たちにも分け前が入るだけだ。さっきも言ったけど、マキャベリの魔獣は魔界でも人気のあったものよ。それを手に入れるだけで相当な力が手に入るのと同じ。手に入れたいと思っている悪魔は多いわ。まさかとは思うが、エンツのやつを探した方が良さそうだな。おいおい、約束が違うだろう。最初の条件じゃこの倍は出すって話だったぜ。しかし遺跡には何の危険もなかったんだろう。それなら別に危険手当を払うことはない。最初に説明したはずだがね。俺たちだから何の危険もなかっただけで、他の奴が引き受けてたらどうかは分からねえだろう。そう言われてもな。よし、分かった。じゃあこいつをあんたに渡すから、その分報酬に上乗せしてくれ。なんだその汚いものは。知らねえよ。あの遺跡で拾ったんだ。どっかの物好きならそれなりの金で買うだろうさ。こんなガラクタで報酬をあげろと。あまり人をバカにするもんじゃないな。うわあ、なんだ。こんなところに持ち出されていたか。なんだ、悪魔。まさか、こんな。おい、誰か、誰かいないのか。やかましい。呼んだところで誰も来んわ。ここに入る前に全員始末したからな。なんだと。うわ、不税が我らと対等に口を聞こうなどと思うな。虫ずが走るわ。恐怖で物も言えぬか。まあ過当な人間にはその程度が似合いだな。あれ、おかしいな。どこで眠っちまったんだ。趣味の悪い夢だぜ。そうか、夢ちょっと飲みすぎちまったからな。まだ寝ぼけてるとはね。我ながら笑っちまうぜ。錯乱しよったか。まあよ、その魔獣さえ手に入れば生意気な人間どもをさらにたやすく抹殺できる。さあそれを渡せ。あ、何それって。あれ、おかしいな。手から離れねえ。これだから人間は嫌なのだ。グゾで、ノロまで、
どうしようもない。手渡さぬなら先に貴様を殺すだけだ。どの道魔獣が手に入れば貴様は始末するのだしな。始末？せめて死ぬ前に猫をマキャベリの魔獣に触れられたことだけでも幸運に思え。もっとも貴様らにはそう簡単には使いこなせまいがな。銃？これなんだよ、わけわかんねえよ。畜生！もっと黙れ！うわあ！どういうことだ、こりゃ。多分この男が依頼主ね。死んでるけど。そっちの悪魔は？こっちも同じ、銃で撃たれたみたいな跡があるわね。銃ね。そしてエンツはいない。例の魔獣ってのは人間にも扱えるのか？さあ、いろんなタイプがあるから一概には言えないと思うけど。とにかくはっきりしてるのはエンツのバカ野郎を探さなきゃならねえってことだけか。そうね。くそ、いつ覚めるんだよこの夢は。冗談じゃねえ。何だったんだあれは。悪魔いるわけねえっつの、そんなもん。おいエンツ、どうしたよ神器臭い顔して。一杯飲んでけよ、サービスしといてやるぜ。え？ あ、いいよ、そんな気分じゃねえんだ。おいおい、いつもなら食いついてくるのに。なんだよその態度は。飲むのがダメなら女にするか。お前好みの女が今なら空いてるぜ。うるせえな。そんな気分じゃねえって言ってんだろ。なんだよそりゃ。何持ってんだそれ。撃ち殺されたくなきゃ黙ってろって言ってんだよ。え？なんだ銃のつもりかそれ。そんなおもちゃみたいなもんで殺せるならやってみてほしいもんだぜ。え？やってみてほしいってか。おお、やってやるよ。どうせ夢の中だ。人殺したって誰にも文句言われる筋合いはねえんだしな。エンツ！こいつは驚きだ。弾を総裁しやがった。まさかエンツの野郎にそんな腕があるとはな。分かってて言ってるの？魔獣の力よ。多分エンツを主と認識して自動的に身を守ってるんだわ。やれやれ、また厄介なもん持ち出しやがったな。なんてビビらせんなよ。撃たれたかと思ったじゃねえか。悪いなエンツォ、お前がぶら下げてるおもちゃがあんまり趣味が悪いもんだからよ。悪いことは言わないわ。今すぐそれを捨てて。捨てろ？この銃をか。できるんならもうやってるってよ。何せ悪い夢だからな。離れねえんだこいつ。お前その腕おかしいだろ。銃とくっついちまっててさ、離れてくれねえんだよ。ちまずいわね。おい、なんだあれは。どういう理屈でああなってる。詳しくはわからないわ。でもマキャベリの魔獣の中には持ち主を取り込んで強大な兵器そのものに変化するものがあったような。それを早く言え。あの弾かわしても追ってくるのかよ。なんて伏せて。エンツは魔獣に取り込まれ始めてる。早くどうにかしないと。もっと攻撃が激しくなるわ。そんなこと言われてもよ。なんだよ、何の話だよ。俺にも分かるように言ってくれよ。
かすり傷だ。だがどうする。ダンテ、俺じゃねえ、俺じゃねえんだよ、信じてくれ。エント、このバカ、てめえでどうにかできねえのか。ダンテ、俺もう訳が分かんねえんだよ。なんだよこれ、どうなってんだよ。お前の大嫌いな悪魔の仕業だ。少しは信じる気になったか。悪魔、これは笑い話だな。ああ、笑えねえ笑い話だろ。悪魔だっているわけねえじゃねえか。だっているわけねえんだよ。違うか、これさ、悪い夢なんだ。俺昨日ちょっと酒飲みすぎちゃったからさ、うなされてるだけなんだよ。悪いな、夢じゃねえんだよ。ダンテ、恨むなよエンツォ。それでどうなったの。とりあえずトリッシュが事務所を出て行った。どうして。本当に行くのか。ええ、今回の一件で分かったの。この世界にはまだまだあちこちに魔界の遺産が残ってる。エンツみたいな被害者がまた出ないとも限らない。そうでしょ。そりゃそうだな。それにちょっと世界を見て回りたいと思ってたところなの。別々に動いた方が効率もいいし、一石二鳥だと思わない。好きにしな。お前がそう言うなら俺は止めねえよ。本当は止めてほしいのかもよ。知らねえよ。人の心が分かるほどできてねえんだ。一つだけお願いを聞いてもらっていい。なんだ。私がいない間、事務所の名前を元に戻しておいて。デビルメイクライにか。ええ、デビルネバークライは私とあなたの事務所の名前だから。そんなことがあったの。なるほどね。俺が喋ったことはダンテには言うなよ。口止めされてないとはいえ、あいつにしてみりゃあまり人に知られたいわけでもないだろうしな。モリさん、ん？エンツォって人への借金っていうのは。そうだな、ダンテはダンテなりに罪悪感を感じてるってことさ。エンツォがあんなことになっちまってな。そんな。さて、着いたぜ。相変わらずうさんくせえ店構えだな。お店なのここ。お化け屋敷みたい。ダンテのやつはもうついてんのかね。おっとレディ、そこのトランク取ってくれ。うん、しょうがないわね。あ、悪いね。おい、誰もいないのか。カビ臭い。何なのここ。エンツォの店さ。エンツォって人生きてるの。いつ死んだって言った。だってあんなことになってって。ああそうか、それは言い方がまずかったな。客か。うちは普通のもんは扱ってねえぜ。悪魔絡みのってモリソンのおっさんかよ。久しぶりだなエンツォ。また太ったか。腕が一本ねえ分栄養が体中に行き渡るもんでね。で今日は何の用だい。両手に鼻で羨ましいね。ああ、これはただの連れだ。お前の店を見たいっていうもんでな。用事はこれさ。ダンテからだ。今日が期限だろ。ちゃんと持ってきたぜ。げ、覚えてたのかよ。俺は別に返してもらわなくてもいいんだぜ。そうすりゃ質草は俺のもんだし、あのクラスのブツなら転売した方が儲かるからな。それは一個なしだ。ダンテも後で来るらしいんでな。奥で待たせてもらえるか。いいぜ別に。
お茶もケーキも出してやれないけどな。いらねえよ。ねえ、どういうことなの？あのお金は何？まあ、質屋みたいなもんさ。最も扱ってる品は悪魔絡みの一品に限るがね。ダンテのやつがどこぞで手に入れた品、俺たちはマグと呼んでるが、そいつを質草としてエンツォに預けて金を借りてるわけだ。1年に1回利息を納めないと質草が流れちまうから、こうして律儀に支払いに来たってことさ。結局普通の借金なのね。こんな店があったなんてね。ダンテのやつ教えてくれてもよかったのに。お前に教えると借金の方にマグを持ってかれるんじゃないかって心配したんじゃないか。すでに借金の方になってるんでしょ。持っていけるわけないじゃない。泥棒じゃあるまいし。あ、すごい。これは壮観ね。これだけのマグが揃ってるのはさすがに初めて見るわ。この手のものをうっかり手に入れて扱いに困ってるって連中は結構多いのさ。それを買い叩いて欲しがってる連中に高く売りつけりゃ儲かるってのが道理だろ。だからダンテのマグも買い取りたいんだが、あいつが嫌がるんでな。あんたらからも言ってくれよ。マグを預けて金を借りるくらいなら売り払っちまった方がお互い幸せだってな。どうした、パティ。呆れた。てっきりひどい目にあったかわいそうな人だと思ってたのに。転んでもただじゃ起きないのがこいつの偉いところさ。なあ、エンソ。目の付けどころがいいって言ってもらいたいね。ああ、適当に座ってくれよ。その辺の隙間に。剣がむき出しで置いてあったりするから気をつけてくれよ。それにしてもダンテのやつは何やってんだ。さあね。あいつが時間にルーズなのは昔からだしな。と、噂をすればか。来たみたいだからそこで待っててくれ。なんだ。おい、パティ、むやみやたらにその辺のもの触るなよ。中にはうっかり触るだけで危険なものもある。え？そのような嘘を申すな。そうじゃ、嘘を申すな。しゃべった。しかしこのようなところに放置されて、最近我らの扱いが軽くないか、弟よ。ああ、軽んじられておる。そろそろダンテのやつに目に物を見せてやるべきか。べきじゃな。モリさん、このしゃべる剣もダンテが置いていったの？ああ、そいつは質草じゃなくてな、勝手に喋ってうるさいんで売り払っちまったらしいぜ。アグニとルドラーとか言ったかな。ここにあるってことはまだ買い手がついてねえってことだろうな。せちがらいの。せちがらい。なんか大変なんだね。ああ、悪い、待たせたな。なんだ、客だったのか。珍しいな。なんだその持ってんのは、買い取ったのか。なんか若い女が持ってきたんだけど、よくわからねえから買い叩いたよ。パズルか何かかな。年代物っぽいけどマグとは違いそうだな。それちょっと見せてもらえる？なんだ、興味あるのかい。ほらよ。ありがとう。ところで景気はどうだ。まあぼちぼちってとこかな。ただ最近出物が少なくてね。誰かが集めまくってやがんのかな。そんな物好きがそうそういるか。ねえレディ、こんなとこで待ってても面白くないし、どこか出かけない？レディ。おい、お嬢ちゃん、そろそろそいつを返してくれないかな。ちょっと調べてみたいんでね。あ、形が変わった。ん？あ、それまさかマキャベリーの魔獣か。ついに解放された、忌まわしい封印から。え、レディ、どうしたの？やべえ、おい、ちっこいの、その嬢ちゃんから離れろ。
なんだ、どうした。あら、マキャベリの魔獣チターニアだ。間違いに、この間マキャベリのレゾネを手に入れたんだよ。それがどうしてヤバいんだ。あれは持ち主の意識を乗っ取っちまうらしいんだよ。私は自由だ。これからこのくだらない世界を破壊してやる。いいか、パディ、こっちに来るんだ。でも、レディが。いいから、とりあえずこっちに来い。レディのことは考える。まずはこの狭苦しい場所を風通しよくしてやろうか。おい、やめろ、俺の店が。そんなこと言ってる場合か。逃げるぞ、エンゾ。困ってるみたいだな、エンゾ。ダンテ。店の入り口まで聞こえてたぜ。大変だな、店がぶち壊されちまうって。そう思うならどうにかしてくれよ。お前だって預けてある質草が壊されたら困るだろう。そうだな。しかしあいにく今日は手ぶらで来ちまってよ。銃もなけりゃ剣もねえんだ。そんなもん、うちの質草使えばどうにかなるだろう。そりゃそうなんだが、今はお前に預けてあるもんだからな、勝手に使うのも気が引けるだろう。こんな時に、なんだよその理屈は。おい、そろそろやめぜ。借金をチャラにしてくれりゃ、あそこに置いてあるのは元通り俺のものなんだな。そうすりゃ何とかしてやれるかもしれねえな。ちょっと、だってこんな時にそんな。エンゾ、考えてる暇ねえんじゃねえか。わかったよ、チャラだ、全部チャラにしてやるから何とかしてくれ。そう来なくちゃな。さっきから何をこそこそと。貴様らもここで死ぬがいい。あれ、大丈夫だよ、氷の壁だ。氷って、これダンテが作ったの。ケルベロスっていうマグだ。氷を生み出す力がある。さて、レディ、お前とやり合うのも久しぶりだな。わけのわからんことを蜂の巣にしてやる。さて、次はドイツにするか。せっかくこれだけ獲物が揃ってるんだ、使わねえ手はねえもんな。ダンテ、おいダンテ、今こそ我らを使う時ではないのか。我ら兄弟を。お前らはいい。なんと無念なり。ふざけおって、死ね。ダンテ、危ない。何、剣が飛んできた。守ってくれるとは、さすがにお前はできてるな、相棒。久しぶりの再会だ。ちょっと遊ぶか、アラストレオ。剣で銃に勝てるとでも思うのか。勝てねえと思うか。来いよ、結果はすぐにわかる。肩腹痛いわ。甘いな。だって、レディは操られてるんだって。怪我させたりしないで。上がってる、その銃だけ壊せばいいんだろ。無理、無駄だって言ってるだろ。あんまり暴れるわけにもいかねえからな。銃投げて。銃だけ狙ったつもりだが。おい、レディ。何があったの。あ、よかった。怪我はないか。どうにかね。やれやれ、一時はどうなることかと思ったぜ。約束だ、俺のもん全部回収して帰るぜ。仕方ねえ、
持ってけよ、畜生。森さん、手伝ってくれ。ああ。しかし俺の車に積み切れるかな、こいつら。結局あそこに置いてあったの、全部ダンテのものだったのね。呆れるのを通り越して感心するわ。どれだけ借金してるんだか。おいおい、喋る暇があるなら手伝ってくれ。俺だけでこいつらを事務所に運ぶのは骨だぜ。こんな重いもの私に運ばせなくてもいいでしょ。もう何なのよこれ。気をつけて。それはイフリートっていうの。迂闊に触ったら火傷するわよ。え、あ、写真の。おう、トリシか。久しぶりね、森さん。エンツは元気だった？うん。え？なんで俺たちがエンツのところに行ったって知ってるんだ？ふん、そういう計画だったからよ。そりゃどういうことだ、レディ。トリシュが変装してマキャベリの魔獣をエンツの店に持ち込む。私がそれに取り憑かれたふりをして暴れる。そこにダンテが現れる。あとはわかるでしょ。じゃあエンツォへの借金をチャラにするためにお前さんたちが手を組んだってのか。そいつはちょっと気に入らねえな。勘違いしないで、モリソン。借金はどうでもいいの。私たちはあくまでマグを回収したかっただけ。それはどういう意味だ。説明は後で。ダンテは事務所に入ってったままだ。戻ってきやしねえ。マグも置きっぱなしで。それはそこでいいのよ。事務所がめちゃくちゃになっても困るでしょ。ああ、もう来てたのか。ええ、あなたと違って時間には正確なの。モーリソン、すまなかったな。マグはその辺にばらまいといてくれりゃいいぜ。さっぱりわけがわからねえ。どういうことなんだ。最近出物が少ない。エンツがそう言ってたでしょ。ああ。ここのところマグの持ち主が襲われてるっていう噂があったのよ。襲ってくるやつっていうのがどうやら悪魔らしくてね。あ、そういう理屈か。確かにゴーツクバリのエンツならそんな事情を話したところでマグを返しやしなかったかもしれねえが、俺には話してくれてもよかったんじゃねえのか。ま、いいじゃねえか。お客さんも来たことだしな。お客？マグの気配に惹かれてみれば、どうやら罠だったということか。まあ、別にエンツォの店で待ち伏せしてもよかったんだけどね。エンツォにはもう悪魔に関わらせたくないっていうのが、私とダンテの本音なのよ。マグに関わることはあってもね。喋りすぎだ、トリシュ。行くぜ、レディ。お前にもちゃんと料金分働いてもらうからな。はいはい、借金に上乗せだけどね。いいだろう。これまで私が集めてきたマグ全てを駆使して相手をしてやる。そうか。こっちはここにあるマグを使う必要もなさそうだがな。やめるな。死ね。レディ。はいはい。宝の持ち腐れってやつだな。どうやら手伝いが必要な相手でもなかったみたいね。こんなことが。この私が人間なのに。いくらマグを集めようと本人が弱っちんじゃ無意味だな。次に生まれてくるときはまずトレーニンググッズから集めることだな。アバよ。さて、これで仕事も終わりか。案外あっけなかったな。ま、どうした、パーティー。さっきから黙ってるな。あの人、
写真の女の人だよね。ん？トリッシュのことか。似てるが別人だ。あの写真は俺の母親だからな。なんだその目は。ダンテってマザコンなの？おい、笑うなお前ら。まあ誰だってそう思うわな。オリソン。冗談だよ。ところで、あのマグはいつエンツァのところに戻すんだ。察しがいいな。お前との付き合いもそれなりに長いからな。え、戻しちゃうの？どうして？別にこれからでもいいぜ。エンツァのやつは鈍いから、どうせ気づきゃしねえだろうしな。任せる。あいよ。じゃあ私はこれで。ダンテ、早く借金返しなさいよ。わかったよ。じゃあそういうことだ。あとは頼んだぜ、モリソン。やれやれ。手数料は次の仕事で払ってもらうからな。さて、俺はまた運送屋か。ねえ、モリソン。ん？どうして返してもらったマグをあの人のところに戻しちゃうの？それってまた借金するってことでしょ？そうだな。なんていうか、友情の証ってやつかな。何それ？まあそのうちわかるさ。あいつも別にだらしないばかりのやつじゃないんだよ。私もついていっていい？もういいよ。あの店が気に入ったのか。そうじゃないけど、あの人にもう少しダンテのことを聞いてみてもいいかなって思っただけ。ああ、聞いてみるといい。付き合いだけなら俺より古い男さ。いろんな話が聞けるだろう。まったく手間かけさせやがるぜ、エンツのやつ。そろそろいいんじゃないの、エンツへの罪滅ぼしも。なんだ、帰ったんじゃないのかよ。あら、私がいたら邪魔？そういうわけじゃねえさ。なんだよ、レディーみたいに手間賃よこせなんて言うんじゃねえだろうな。まさか、私はあの子みたいに不器用じゃないわ。どういう意味だ？エンツも鈍いけど、あなたも結構なものよね。わけがわからねえ。俺は寝るぜ。泊まっていくんなら勝手にしろ。ありがとう。たくダンテの野郎、本当に人出なしだな。それはそうじゃ。ん？しかりダンテは人ではない。ん？人ではない。そういう意味じゃねえよ、バカ。バカとはどういう意味かの？わからん。初めて聞いた。褒めておるのか？かもしれん。できたやつじゃ。こいつら誰か買い取ってくんねえかな、いい加減。世知辛い。ま、そのうちまた美味しい話でも転がり込んでくるか。客か。うちは普通のもんは扱ってねえぜ。悪魔絡みの品なら大歓迎だがな。